なりそうなほど眩しい日差しの中することもないから君とだれていた。でもまあ夏は嫌いかな。猫を撫でながら君はふてぶてしくつぶやいた。ああ逃げ出した猫の後を追いかけて飛び込んでしまったのは赤に変わった信号機。バンと通ったトラックが君を引きずって泣き叫ぶ。ししぶきの色君の香りと混ざり合ってむせ返った嘘みたいなかけろが嘘じゃないぞって笑ってる。夏の水着をかき回すようなセミの中に連れてくらんだ。目を覚ました時計の針が鳴り響くベッドで今は何時？8月14日の午前12時過ぎくらいのさすやけにうるさいセミの声を覚えていた。でもさ少し不思議だな。同じ公園で昨日見た夢を思い出した。今日は帰ろうか。道に抜けた時周りの人々上を見上げ口を開けていた。落下してきた鉄柱が君を貫いて突き刺さる。積んだくじめと風鈴の音が木々の隙間で体にもっと壊しにかけろが夢じゃないぞって笑ってる。暗い視界に君の横が笑ってるような気がした。夢早く無駄だよ。時間軸も私だけ古きってこの人生を何度も何度も繰り返している。また次の人生にいるなんて君の悲しい姿を見たくないんだ。なんて世界がくらんでもかげろうが笑って奪い去る。繰り返して何十年もっと奥に気がついていたの。こんなよくある話なら結末はきっと一つだけ繰り返した夏の日の向こう。バッと押しのけ飛び込んだ瞬間トラックにぶち当たる。血しぶきの色君の瞳ときしむ体に反射しても黒いげな影の水ざまによって笑ったら実によくある夏の日のことそんなないからここで終わった。目を覚ました8月14日のベッドの上少女はただまたダメだったよと一人猫を抱きかかえてた。その日は随分と平凡で当たり障りない一日だった。今すぐ日に聞いてたラジオから話がながら出すまで非常に残念なことですが本日地球は終わりますとどこかの国の大統領が泣きながら話をするまでは窓の外は大きな鳥たちが空を追い尽くしてく渋滞中。三日月を飲み込んでどこかへと向かってる。やりかけてたゲームは乗せる。机にほぼ手つかず参考と震える体追い出すようにすぐにヘッドホンをした不明なアーティスト項目のタイトル不明のナンバーが途端に耳元流れ出した生き残りたいでしょ。うごめき出す世界会場を波打つように揺れる摩天楼。紛れもないこの声はどう聞いても聞き飽きた自分の声だ。あの丘を越えたら20秒でその意味をやでも知ることになるよ。疑わないで耳を澄ませたら20秒先へ。生き残りたいならここまでおいで。今他に信じられるものなんて
何もないでしょ。交差点は当然大渋滞もう老若男女は関係ないどこやら感動の鳴き声で埋まってく離れやすいと泣き出す少女祈りとしたシンプルを抜いてただ一人目指すのは逆方向あろうかの向こうへとヘッドフォンから以前声がしてあと自分に運が横を告げるこのまま全て消え去ってしまうならもうすぐはないんだろうその目が過ぎ目がショー涙目になってかすめる寿命疑いたいけど誰がどうやっても終わらない人類参加駆け抜けろもう残り1分がその言葉ももう聞こえないくらいにただ目指していた丘の向こうはすぐ目の前に気も絶え絶えたどり着いたんだ空を映し出す壁の前にその向こう白衣の科学者たちが素晴らしいと手を振った疑うよそこから見る街の風景はまるで実験施設のようでさもう不必要だ加害者は片手間に爆弾を投げた箱の中の小さな世界で今までずっと生きてきたんだなと燃え尽きてく街だったものをただ呆然と見る耳元でヘッドホンの向こうからごめんねと声がした君がどんなに疑おうと変わらない。これが答えだ。夢と命を集めて作られてしまった体は終わった命を蒸し返す機械らしい機械だしこれは彼の昔のお話人一人は涙を流してまた会いたいとつぶやいた終末実験は秋の時点で予想通りグダグダすぎてその時点でもう諦めた方がいいでしょう数奇の光は街の隙間にそんな水色の夢見て機械外れの車線の先で小さな体はまた飛び散った泣き叫ぶ少女目覚めない僕は見ていた両親は進み出すのをやめて正解も後も暗み出そうとするこの夢は終わらない夢と夢と自体を合わせてただただ考えてく頭この世界はどうやら少しやばいらしいこれは触れて思い出し作られてしまった心ではもう言葉も届かないこれる太陽の音を見せるこの目が詰まって死の世界に弾き出されたようなセミの声が漏れる響き始めたもゆらゆら揺れる続けるからこその手も届かなくて機械外れの視界の先で両親はふざけて立ち止まって踏みつぶされる未来を反対車線で見ていた機械仕掛けな世界を抜けてこの葉の落ちる未来の風景へと君の目で笑う日差しはどこかに消えて8月は何度でも過ぎ去ってまた来年誰と笑い合うそんな未来なら機械外れの世界の隙間両方外れの雨が降ってきたその時にその時にたとえ未来が書き換わっていてもあの目は夏風がノックする窓を開けてみるとどこからか迷い込んだ鳥の声
読みかけの本をきっと心汚いと笑う目隠ししたままのここ3時です。世界は案外シンプルで複雑に回帰した。私なんて誰に理解もされないまま始発眠りの中人目につかないこの家を訪れる人などいないわけでせないで固まった心一人ぼっちで諦めてずっとままに病んでその日々は物語の中でしか知らない世界に少し憧れることくらい許してくれますか。淡々と流れました。生まれてしまった理不尽でも案外人生なんて私の中じゃねえとっぴな未来を想像して膨らむ世界は今日か明日でもノックしてくれないですか。なんて妄想なんかして外を眺めてるとすいません突然聞こえてきたのは喋り声。飲みかけのハーブティーを机中にまき散らしどうしようとドアの向こうを見つめました。目を合わせるの必死になってしまう。それは両親に聞いたこと。私の目もそうなっているようで物語の中なんかじゃいつも怖がられる役ばかりでそんなこと知っているわけでトントンと響き出した僕の音は初めてで緊張なんてもんじゃ足りないくらいでねえとっぴな世界は想像しているよりも実に簡単にドアを開けてしまうものでした。目を塞ぎうずくまる姿にその人は驚いて目を見ると石になってしまうというとただ笑った。僕だって石になってしまうと怯えて暮らしてた。でも世界はさ案外読みえなくていいんだよ。